104番街を西へ走行中の物体は走行歩兵もしくは警報光戦闘機と思われる。全 AD ポリスの援助を請う。言葉のダーツ投げ合うだけじゃ胸の痛みは分かり合え。14区で大規模な爆発発生。追走中の当局車両が巻き込まれたものと思われる。何があなたの瞳を曇らせるのか。Big City ちぎれたはずは夜に踊り疲れてブーマーよレオン。うつろな手前でささやかなぬくもり待ち焦がれた。今夜はハリケーンあなたにハリケーン伝えたいの Love you loving you。 今夜はハリケーンもう一度ハリケーン抱きしめたいと34区出現しました。よーし逃がすな。